はい、皆さんこんにちは、坂木敦史でございます。6時をちょいと回りましたね。疲れたわほんまに。今日はこの後原稿、はい、原稿書きます。一応原稿書くのが本業みたいなもんですけど、最近喋るのが本業だったんですけどね。なんかその方が楽やね。そりゃそうやん。あのやっぱりね、いや、あの原稿書くのってね、エネルギー使うんですよ。集中力いるんですよ。喋るのはね、原稿書くのに比べてですね、そこまで集中力いらんの。適当にふーってやってないわけだってですね。いや、楽っちゃ楽ですよ。ただまあ、こうかってこう口動かすでしょ。体動かし、体の一部を動かしますから、まあ原稿書くのも指動かしますけどね。でも指動かしてるよりも体は動かしてる感じしますね、喋ってる方が。体こうやって揺れたりするでしょ、こうやって。で、あと、この、なんて言いますかね、こう、作業もあるんですよ、ちょっとこう、カメラのスイッチいらったりとか、ね。原稿書くときは、ひたすらですね、ってやってますからね。はい。この後でも原稿です。はい。本題はですね、ロシアがですね、非常にこう、兵士不足で悩んでるということですね。これは昨日のアベマタイムズ。ロシアで兵士不足が深刻化か。家族や知人を契約兵士に、こう送り出すとですね、約18万円の紹介料もらえる。これ、要は家族や友人を売れっていうことですね、兵隊として。あのね、生きて帰ってこれへんかもしれんやん、そんな。そうでしょ？弾飛んでくるとこ行くんでしょ？嫌やん、そんな。そうでしょ？18万円って安いんちゃうの？人間の命の値段としては。まあ本人はね、給料もらうんですけど、紹介したら18万円もらえるんですって。おいでね、それがね、なんて言いますか、どんどん紹介料が増えてるんですって。で、レニングラード州は7月9日、契約時の一時金を130万ルーブル、約230万円に増額。一人送り出したら230万円。お前ちょっと行ってこいとか言って。でもそんなんで紹介されたからって、あの人が紹介してもらったらこれ兵隊にならなあかんのと思わへんでしょ。ちょっとさ、弱い人をですね、ロシア軍で美味しいもん食べられんでっていうふうに言って騙すんでしょうかね。なんか悪いやつやん、それ。もしそうやったら。よく言われるのはですね、少数民族とかからの兵士が多いというふうに、あるいはその辺境に住んでいてですね、お金のない人たちがですね、こう、兵隊さんになってるというのはよく聞きますね。というのはですね、お金もない人たちっていう人にとって、そういう人たちにとって、兵隊になることによってもらえる契約金とかね、家族へのその紹介料とかは、もう結構大きな額になるわけなんですね。で、ロシアって基本的には貧しい国なんです。貧しい国。僕らがね、テレビとか、これで見るのはですね、大体綺麗なところなんですけども、あんだけ大きい国でしょう。貧しいエリアの山のようにあるんですよ。で、その少数民族みたいな人もいっぱい住んでるわけです。で、彼らからですね、兵隊になったらええで、兵隊だったらご飯いっぱい食べられるんで、美味しいもんいっぱい食べられるんで、そういうふうにですね、こう騙すんでしょうね。あれやで、後でいっぱい生きて帰ったらお金いっぱいもらえるんで、生きて帰ったらいいけどな、みたいなことを言われて、うん、じゃあ生きて、俺は生きて帰るし、みたいな感じで。で、行って、こうってこうですね、なってるかもしれませんね、ほんまにね。ものすごい人遣い荒いですからね、ロシア軍、こう、いろいろ読んでると。だからですね、ロシア人の、ピカピカのロシア人たちからはですね、あんまりそういうのを、兵隊を集めていない、そうなんですね。で、かなり、こう、人遣い荒いですから、ちょろちょろっと訓練をさせてですね、すぐ前線を送り込むんです。兵隊さんってね、はい、明日から兵隊、テープ持って兵隊って言うわけにいかんんですよ。きちんと訓練しなですね、前線に出してもすぐに死んでしまうんですよ。で、やっぱり、初めての戦いで死ぬ確率って非常に高くなるんですね。でもきちんと訓練をしておけばですね、なんて言いますかね、こう死ぬ確率は、こう下がるんですけども、まあ、ちょっとね、こうパッパッと銃の使い方を教えたぐらいで、おら行ってこいとかってされたら死にますよ、それ。だって弾飛んでくんねんもん、そんな。どこにいたら弾が飛んでこないのか、当たりにくいのかって、きちんと教えてあげなあかんわけですよ。で、体が動くように訓練しなあかんわけですよ。まあ、それがですね、もう、適当なんですよね。だから外国人、インド人とか問題になってますよね。インド人ダマくらかしてですね、ロシアの兵隊にしてですね、おら行ってこいって前線出して帰ってけえへんやみたいなですね。そらね、お金のためにみんな行ってるわけですから。でね、ロシアってね、
経済サイズは韓国なんですね。で、韓国人って5000万人しかいません。5100万人かな、居住者がですね。でもロシアには1億4400万人住んでるんですよ。で、GDP は一緒ぐらいなんですよ。そしたら1人当たりの GDP はですね、韓国人の3分の1ということでしょう。簡単に言えば。簡単に3分の1ということなんですね。だから貧しいでしょ、やっぱし。いわゆる発展途上国レベルなんですよ。ただですね、支援が出るんで、石油とガスが出るんで、政府は金持ってるんです。石油とガスのお金って大体こう政府系の企業に入るようになってるんですね。それは政府に回ってくるようになってるわけです。だから政府は金持ってるんで、その金で軍隊を養っていたわけですけども、養っていた軍隊はほぼ使い切ったほぼ使い切ったんでですね、どんどん今兵士を集めてるというのはこの話です。でですね、昨日かおとといやりましたけども、あんまりにも兵隊足りないんでですね、北朝鮮人からちょっと議員ちょっと実戦経験積んでるでって、おいでってちょっとやらせてあげるさかいって、たまには人間相手鉄砲したやろあんたらみたいなやつだってですね、行きますって行くみたいですよ北朝鮮にとってもね、実戦経験積めるしですね、で多分名目は公平とかで行くんですけど、多分ね前線出ます。はい、なんか公平と言っとけばですね、なんて言いますか、なんか素人目にはですね、この弾飛んでくるところには行かなさそうな気するでしょ。行くんですよ、公平はちゃんと弾飛んでくるところに行くんですよ、ちゃんと。で、多分公平だけちゃいます。10万人って言うてるんですね、記事、僕が読んだ記事。10万人も公平いるわけないやろ、ほんまに。戦闘部隊が絶対行きますね。はい。だから、割と最初はですね、あんまり激しくないところに行くのかもしれませんけどね。でも北朝鮮もロシアも人権ない国でしょ。いきなり激戦地に行ったりするかもわかりませんね。まあそれはあれですけど。でもとっても兵隊さんが不足していてですね、こうやってカフカス地方のカラチャイチェルケス共和国は6月に150万ルーブル、過去270万円に増やしました。この地域の平均月収は3万3000ルーブル、約6万円。6万円の平均月収のところ270万円もらえるさかいに兵隊ならへんと、あ、なりますっていっぱい行くでしょ。行くやん、そんな。若くて元気のいい男は。みんな自分には弾当たらへんと信じてるんですよ。いや、弾は人は選べませんから。弾は飛んだ先にあるものにビュッと入ってくるわけですからね。それでみんな帰ってけへん。まあね、そういう状態です。多分ね、ロシアはね、この人手不足、兵士不足でですね、今後そこが一番苦しい展開を迫られるんちゃうんでしょうかね。それでね、実はですね、22年に戦争始まったでしょ、22年2月に。22年のね、夏頃やったと思うんですけど、8月やったか7月やったか、9月やったか忘れましたけど、第一次動員って書いてるんです。動員って何かというと、無理やり兵隊にさせる、いわゆる徴兵ですね。日本でいうとこの徴兵の赤紙は招集令状が来るってやつです、ね、あれをやってて30万人集めたというふうに公言しますけど、実際もうちょっと集めたんじゃないかな。それがね、ものすごく不評だったんですよ。そりゃそうやん、普通の仕事してんのに慌てて兵隊に来いって言われて、ってね、逃げたら犯罪ですからね。なんでですね、ものすごく不評でですね、で、その第一次徴兵から逃れたけども、もしかして次俺に来るんちゃうかという若者が大量に国外に逃げたんですよ。で、もう一発やったらですね、もう習近平じゃ、プーチン政権がですね、こう、危機に陥るんちゃうかぐらいな、そういう雰囲気らしいんですね。で、プーチンも自分の人気というのを意外に気にしてるんですね。だから次、ロシア人たちに対するその動員はかけられないなと。だったらもう可能な限り、そのマイナーな少数民族や、ロシア人でも貧しい地域に住んでる人たちから徴収しようと、兵隊集めようとしてるんですね。で、それでも足りないから外国人集めてるんで。もうこれでははっきり言ってね、やばいレベルちゃうんかな。で、そのもう一回動員かけたら多分、プーチン政権も大変のちゃうんかなと思います。だから意外にね、余裕のあるように見えて、ロシア軍もですね、中は結構、こうですね、なんて言いますか、苦しい状況、台所は苦しいし、人間も少ないし、ということではないかなと思いますね。一応このアベマタイムズですね、ちょろちょろっと読みましたけどもですね、アドレスを貼っておきます。はい、皆さんどうもありがとうございました。